はモーションマニアです。今回もクイックティップをやってみたいと思います。今回はモーションだけで銀ラメチェックを作ってみたいと思います。何かね、映像の背景の中に使えると思うんですけども、そういったものをやってみたいと思います。はい。では、まずはグループが一つあると思うので、こちらで家系ツールを選びまして、画面を覆うような大きい背景を作っておきます。こちらのヘッドアップディスプレイを表示するボタンを押すか、押していただいて、よいしょ。色がそのままだと変わらないので、まだね、これ家系ツールのまんまなんですね。家系ツールのままでいかないので、エスケープを忘れないでください。エスケープをしたら、色を、白っぽいものに変えておきましょう。細かくはね、あんまり決めないので、このままでいいです。はい。でそしたら、また家系ツールにしまして、今度はシフトキーをしながらセーブと書いてあります。サイズはお任せします。サイズをお任せします。ただ、色がこのままだとわからないので、このエスケープ忘れました。はい。何でもいいですよ。はい。このような色にしておきましょう。で、だいたい80% くらいの薄さにしておきます。でこれでシフトをしながら正方形ができました。インスペクターで情報を、調整ですね。調整のパネル。で、縦長にしたいので Y の値を大きくします。Y の値をちょうど2倍の 200% にしてあげます。はい。100% になりました。そしたら、これをそのまま K を押していただくクローンを置きます。クローンができます。選択されている回転したこと90度角の回転させることができました。で、これを1ですね。この2つを選んで、オブジェクトに配置。左端揃える。そのまま押して配置。順番をしてくれる。というふうにしておきます。はい。そうすると、このように、銀のオブジェクトのパートができた感じなんですね。なので、これを2つとも選んで、コマンドシフト C で1つのグループにしましょう。で、これ名前をパターンと変えておきます。で、今グループとなっているところ背景と変えておきますね。パターンが背景に入れ子になってしまっている状態なので、これを画面のプロジェクトの一番上に持ってきておきます。はい。そしたら、このパターンのグループを選んでいる状態でリプリケーターを作ります。リプリケーターを作る場合は、このボタンか、ショートカットは L プラス L。はい、リプリケーターができました。その他こういったものが出てくるので、大体真ん中の置いてしまって、右上になって、4つ角がこれを全体で一色にしてあげます。はい。で、そうしましたら、この銀河のチェックが1つとか、ターンのサイズが大きいなと思ったら、リプリケーターのスペクター、リプリケーターから開けていただくと、下の方に調整があります。なので、この値を好きなサイズにしてください。これを曲がるときます。お願いします。はい。そしたら、これが大きく隙間が空いてしまったので、こちらですね、ヘッドを増やしていきます。少し重ねてしまってが見ていいかなと思います。同じことを秒に押します。はい。で、そういうところが銀河のチェックができるので、重なる部分の形となったので、サイズで微調整をしていきましょう。幅を広げて、はい。つながないようにします。同じく、高さも、ぴったりとしてあげましょう。はい。これで銀河のチェックの完成なんですね。色を変えたい場合はパターンの家系ですね。で、色を変えてあげると、この方がね、連動してくるので、最近のチェックにしてもいいし、緑のチェックで選んだりですね。ちょっと暗めの緑にしたり、水色の描いたりとか、青とかにしてあげると、こんな形で背景にしていただくといいんじゃないかなと思います。はい。以上、モーションマニアでした。